こんにちは、パスタです。今日は大阪にある昭和でレトロな雰囲気の街並みをトリップしていきたいと思います。メタメタにホテル街なんですけど、変に地下鉄で迷子になるよりは地上から歩いていきたいと思います。大阪駅からは歩いて10分ぐらいで着くみたいです。前回の大阪中之島 Vlog ではめちゃめちゃ日焼けしてお風呂にすら入れなかったので、今日はじゃん、サングラス持ってきました。ということで対策もバッチリなのでこれでいきたいと思います。いきましょう、レッツゴー。いやー、駅の中だとめちゃくちゃ人も多かったし、せわしない感じで、地下鉄から行くとやっぱ迷っちゃうと思うので、こういう奥の道とかに入ってきたら人も少ないし、お散歩するにはちょうどいいかも。だから歩いていくのはすごくいいかもです。中崎町駅到着、無事に来れました。ちょっと途中迷ったりしたんで約10分が15分ぐらいかかったんですけど、無事に到着できました。ここら辺からめちゃくちゃレトロですね。めっちゃ雰囲気がいい。なんかほんまに大阪なんていう感じなんですけど、大阪なんですよね。すごい。もうね、本当にこの辺一帯がいろんなお店が入ってて、すっごく面白いです。レトロな雰囲気漂う。いい。めっちゃ楽しい。すごい。植木ってさ、なんでこんなにレトロな雰囲気出すんやろな。ここにも植木。ここにも植木。あ、ここにも植木。すごい。今日いろいろと地図を見ながら回ってたんですけど、結構入り組んでて難しくて迷っちゃうんで、適当に歩いてた方が面白いかもしれないです。はい、中崎町といえばこの場所なんじゃないでしょうか。このなぜ V 字にしたのか分からへんけど、すごいなんていうかな、印象的な場所だなと思います。今はもう表札とかは全部なくなっちゃってるんですけど、味があるすごく雰囲気が出た場所だなと思います。これ牛乳の宅配のやつかな。すごい味があるね。はい、このお店はスバコさんというお店です。めちゃくちゃ雰囲気がいい。18年間お店をされてきたみたいなんですけど、今年の7月に閉鎖されるみたいです。閉鎖される前に来れてよかったなと思います。なんかこの長屋の感じとか、家の前に植木が置いてある感じってザ・レトロっていう感じがすごくありますよね。ノスタルジックが広がって、はい、ということでちょっとお昼頃なんで大和茶屋さんというカフェに入ってきました。ここのお店なんですけど、最近できたお店みたいで、古民家をリノベーションして新しくカフェを作られたみたいです。だからところどころちょっと古い感じのところとかがあって、すごく味があってめちゃくちゃ雰囲気がいいです。漏れやすいのでお気をつけてお召し上がりください。ありがとうございます。やばー、見て見て見て、すごいテンション上がる。お召し上がりくださいませ。はい、わかりました。はい、
くりなさってください。ありがとうございます。はい、ということで今回のトリップはいかがだったでしょうか。今回なぜ中崎町を選んだのか理由をお話ししたいと思います。中崎町って第二次世界大戦の空襲で唯一被害がなかった場所みたいなんですね。なので今まで撮影してきた場所って実は築100年以上前からある古民家がほとんどなんですよ。今見てきた場所が実は100年以上前からあるって思うと純粋にすごいなって思います。こういう歴史がある場所は次の100年も残していってほしいなと思います。もしこの場所も空襲で焼けてしまっていたら全然違う景色になっていたんだろうなと思うので本当に残っていてよかったなと思います。で、パスタがなぜこの中崎町を選んだかというと今起きている戦争についてみんなに知ってほしいからこの場所を選びました。世界情勢が不安定な状況で何か助けたいと思っても日本人にできることってそんなに多くないと思うんですよね。今戦争でどんなことが起きているのか何が原因で戦争が起きているのかっていうことを自分で調べて知ることはできると思います。興味がないとか知らなかったというのは罪だと思います。ネットで調べたらたくさん情報は出てきます。この動画をここまで見てくれた人がいるのかは分かりませんが、もし見てくれた人がいるのであれば、今世界で何が起きているのか調べてもらえると嬉しいです。このチャンネルを見てくれた人がちょっとでも考えるきっかけにつながればいいかなと思います。という理由でこの中崎町をトリップしてみました。皆さんどうだったでしょうか。思ったことをそのまま話をしてしまったので長くなってしまいすいません。ということで最後まで見てくださりありがとうございました。また次のトリップでお会いしましょう。バイバイ。Instead